こんにちは、Fスタの丸山です。このチャンネルは映画、音楽を通して頭の中のぼんやりした部分を表現していこうというカルチャートークチャンネルでございます。スパイダーバースとね、続けてはしごしてる人多いんじゃないですかね。今回 DC のフラッシュでございます。ネタバレなしで最初に話しまして、で後半ですね、ネタバレありでやっていきたいなと思います。それじゃあやっていきましょう。フラッシュはね、僕ねドラマ見てたんですよ、もともと。めちゃめちゃ面白い。結構青春ドラマみたいな感じになっててね。で、フラッシュのキャラクターね、結構おしゃべり、明るいっていうね、なんか見やすくてね、結構面白かったんですよ。あとね、グリーンアローですかね。あれとかも、なんか当時ね、DC はドラマに力入れてたんで、いろいろやってたんですけど、その中でもフラッシュが僕は一番好きでね、見てましたというところです。で、ジャスティスリーグでね、初めてフラッシュ実写で映画に出てきましたけど、フラッシュ映画で見たかったと思って、いや、これ超歓喜したんですよ。ついにフラッシュ、しっかりちゃんと予算かけて、そのめちゃめちゃ大人でね、面白いやつやっと見れんだと思ってね。あの時のスーツもね、プロトタイプっぽいね、ゴツゴツした感じもかっこいいなと思って見てたんですよ。ジャスティスリーグが終わって単品もやっていきますと発表されましてね、フラッシュやるとなった時から、もう発表された時からね、僕ずっと待ってた。ずっともう絶対面白いじゃんと思ってね、エズラ・ミラーもねめちゃめちゃハマってたし、いいなと思って見てたんですけど、あれなんか雲行き怪しいなとDC のユニバース自体雲行き怪しいなとなってきまして、あれなんかいろいろ頓挫してるぞみたいななってきて、あれフラッシュもポシャっちゃうのみたいなだし、なんかここ去年ぐらいからね、エズラ・ミラーがいろいろやらかして、あれと思って、ちょっと待って、ちょっとフラッシュは見してと思ってずーっと待ってた。ついに来た、やったわと思って、公開してくれんだと思って、もうそれだけで僕はもう超嬉しかったんですけど、でね、見たら めちゃめちゃ面白かったんですよ。うわ、やばーと思って、もうなんだろう、本当に待った甲斐があったなと思いましたね。本当にやってくれてありがとうございますという感じですね。はい。で、エズラ・ミラーもね、ちょっと落ち着いて、落ち着いてくださいまあいろいろあるかもしんないけど、またやってこうよっていうね、頑張ろう一緒にっていう感じです。で、面白かったし、楽しいって感じ、久々にこういう感じをね、味わいましたね。なんだろう、感覚としてはね、デップ一作目を見た時の感じのワクワク感に近いかなと。まあ作風は全然違いますけど、あん時のワクワクに近いですね、僕としては。ギャグですね、ほんとめちゃめちゃコメディですね、序盤中盤あたりまで。それがね、すごいいちいち気が利いててめちゃめちゃ楽しいんですよね。今作なんといってももう予告でも出てますけど、バットマンが出てくると。はい、もうバットマンも僕大好きなんですけど、っていうかもう僕 DC の方がもう元々好きだったんですけど、しかもね、マイケル・キートンがいるとティム・バートン版のバットマンだと、近代のヒーロー映画の礎となった作品ですね。めっちゃティム・バートンだなと思いながら、めっちゃバットマンだなとも思う、素晴らしい作品なんですけども、何十年ぶりですか、30年ぶりぐらいですか、マイケル・キートンがバットマンやってますと。バットマン周りの描写めちゃくちゃいいです。去年あったザ・バットマンですね、あれも若くてハードボイルドでめちゃめちゃ重厚な映画で素晴らしかったんですけど、今回のバットマンはね、もうバットマンしてて、いや、よかったなぁと。今回のバットマンのアクションがね、今までにないアクションになってます。はい、それがまた面白い、よかったポイントでございます。まあびっくりポイント、いろいろありますよ。それも面白いし、話のツイスト、これがまた面白い。てか今回ね、フラッシュ映画としては1作目に当たるんで、フラッシュのオリジン、フラッシュの誕生体になってるんですけども、この語り口がめちゃくちゃ斬新。予告でもあったんですけど、フラッシュが2人出てくるっていうね、はい、話になってますね。このエズラ・ミラーの演技の分け方もすげえうまいんですけど、そのなんだろうね、キャラクターがめちゃめちゃ当たってるし、ヒーローオリジンでありながら、別のオリジンでもあるというね、この同時に2つのことをやるっていうのがめちゃくちゃうまいなという感じでございましたね。話が面白いっていうか、話の作りが面白いなというところです。他の DC 作品ね、まあ見た方が面白いっていうのはまあ当たり前なんですけど、まあ見なくても結構いけんじゃないかなと思います。作品内での、説明がね、かなり丁寧にされてるんで、ちゃんと誰が誰だか分かるし、どういう人物かってのも、この作品だけで分かるようになってるなと思います。はい、まあバットマンっていうのがいて、
あとスーパーマンっていうのがいて、それだけ分かれば全然見れると思いますね。僕一応ジャスティスリーグ、ザックスナイダーバージョンですね、4時間半あるんですけど、これを一応見ていきましたけど、まあ見なくても大丈夫かなという感じでした。まああれはあれでめちゃくちゃ面白いんで、時間あったらぜひ見てほしいんですけど、全然入りやすい作品だというところでございます。これも、重要です。本当につながりが多すぎるヒーロー作品の中では、この見やすさっていうのはすごい重要だなと思いますね。あと今回音楽ですよ。音楽が結構インディーの曲が使われてて、カルトっていうね、まあ昔のバンドだったり、あとはラカンタスとかね、まあ僕の世代なんですけど、インディー好きも楽しい、映画だなと思ったりしましたね。まあそんなところですね。はい。いや面白いですよ。はい。ぜひ、スパイダーバースしか見てない人もね、これも見てくださいという感じでございます。いや皆さんどうでした？フラッシュ。面白かったでしょう。皆さんの感想も、コメントの方でお待ちしております。ここからはねネタバレありでやっていきましょう。で最初ねワーナーのロゴが出ましてね、でもうこっからいきなり始まってるんですけど、アルフレッドが出てきてね、でちょっとこっち行ってこいっつってフラッシュに指示してね、もうすぐ飛んでくるんですけどね、もう展開がいきなりくっそ早い。この話のテンポの速さもフラッシュなのかなと思ったりしましたね。そしてフラッシュのタイトルがスーッとこう出てくるんですけど、そこもギャグにしちゃうっていうね、あの予告でもあったフラッシュって呼ばれてねこうやるシーンがあってね、ここでこの作品はギャグむちゃくちゃ入れて楽しい作品ですよっていうね、感じになっておりました。で初めて走るシーンがありますけどね、このスピード描写がねまた面白いっていうか、いやもう楽しいっすよね。映画で人が走ってるシーンってアクションでしかないから、そのほんと原始的なねその映画の面白さっていうのがあって、ほんと走るシーンはもう毎回僕どの作品何の作品でも好きなんですけど、軸がグワーって伸びてって走っていくと、でスローになる、速すぎてスローに見えるというね描写がありました。はい。これはねいやもういいでしょ、もうこんなん面白いやんっていうね、なんかねひょうひょうとしてる感じがねやっぱ出るのかな、うん、スローの中で遊んでるっていうね。はい。で病院に着きましてね、アルフレッドとやり取りがあったらバーンってねビルが崩れて、で赤ちゃんがバーって出てくるんですけど、こんなにね危機感あるシーンなかなかないかもなと、走っていって、周りがスローに見えて、もう朝飯食ってないからめちゃめちゃねお腹が空いててね、赤ちゃん助けんのかなと思ったら、そこの横にあった自販機に突っ込んでいくっていうね、このギャグ、赤ちゃんっていうね本当に無垢で、もう誰がどう見ても守るべき対象をね一回シカトするっていうね超切羽詰まった状況で、めちゃめちゃギャグでかましてふざけまくるっていうね、ここのシーケンスがすごい楽しかった。もう完全にここで心つかまれてますね。降りたらこうジャジャーンみたいなやつね、ジャジャーンってやったら、あの看護師さんがむちゃめちゃ叫んでるっていうね、あのギャップもめちゃめちゃ面白かったし、ヒーローものでこんな楽しいんだ久々だわと思って、うん、だから最近ね、ヒーローものどうしてもね続編ばっかり、新しい作品があんまりなくて、続編になっていくとねやっぱテーマとかね、そういうものがこうどんどん深くなっていってね、話が重くなりやすくなっていくんで、一作目で、この明るさ、このカラッとした感じっていうのは本当に貴重だなと思いました。あと稲妻の描写ですね。フラッシュが走ると稲妻がこう出てくるんですけど、ジャスティスリーグだとねなんかちょっと見づらかったんですよね。若干稲妻のエフェクトを入れすぎなのか、それとも、数が多いのかわかんないんですけど、なんかちょっと見づらいなと思ってたんですけど、今回その辺はねめちゃめちゃ見やすくなってました。さりげない感じになってましたね。やっぱザックスナイダーはね重厚な人ですから、もう一発一発が重い。稲妻の表現一個にしてもかなりカロリーがあるなと思うんですけど、今回はねかなりカラッと見やすい感じになってた。ここは良かったなと思いましたね。でバットマンの方にね視点が行きまして、ファルコーネの息子かあそこを追ってるというねシーンになっていくんですけど、あもうバットマン出てくるんだっていうね、ベンアフレックのバットマン、みんな見たかったバットマンですよね。この探索でもねやってほしかったんだけどね、もうやんないってことが分かってて、その上で見るベンアフレックのバットマンのアクション、これはね貴重というか見れてよかったなとすごい思いましたね。でスーツもねなんか新しくなってたし、でああよかったわと思ったらね、ここでワンダーウーマンも出てくると、はい、うわ出てくんの、こんな出てくんのと思って、まだ開始10分ぐらいだけどなと思いながらね、うわ面白いと思ってましたね。はい。で事件もね解決しまして、で刑務所のねお父さんと電話してね、お母さんがね殺されたっていうのを思い出して走って
過去から逃げるというか、走ってね、逃げていくんですけど、そうするとね、早すぎてね、時空を超えるというね、一回ね、時間を超えちゃうんですよね。で、ブルース・ウェインとね、一回話して、で、そこで過去に戻る決心をすると。で、戻っていきます。はい、走っていきます。まあ、過去に戻る描写もね、面白いなと思ったりしながらもですね、で、過去に戻りますと。で、お母さんが買い物してるところに行くんですよね。で、買い物かごにトマト缶を入れまして、で、お父さんがトマト缶を買いに行く理由をなくして、過去を変えたことによって未来が変わっていくと。はい。で、戻ろうとするとね、今回のヴィランっぽいやつが出てきて、押し出されて18歳の頃の時代に飛ばされますと。お母さんに会うと。僕はドラマの方の気持ちも乗ってるんで、うわ、やっと会えたなーっていうね、のを、もうここで食らってます。僕はもうすでに泣いてます。はい。お父さんも帰ってきてね、飯を食うんですけど、そしたら、このバースの自分っていうか、この時代の自分に会ってしまうと。はい。やべ、タイムパラドックス起きちゃうよっていうところで、止めるんですけど、で、自分の部屋にとりあえず行きますと。そうするとね、壁にね、インセプションのポスターがあったりね、あとパシフィックリムか、とかあったり、うわ、懐かしいと思って、そういう細かいところを見るとね、あの時のあの時代ねっていうね、のが、ちょっと、当時ね、リアルタイムで見てた人間としてはね、浮かびやすいなと思ったりしましたね。で、雷に打たれまして、で、そしたらね、能力が、18歳の若い自分に移っているというのがわかりますね。はい。で、あ、やべえわ、っつって。壁すり抜けなんなくなってるわ、みたいな。大人のバリアレンが走るんですけど、ギャグがむちゃくちゃ面白かったですね。ジャスティスリーグの時、初めて映画でフラッシュ見た時ね、なんか走り方ちょっと変だなと思ったんですよ。はい。なんか独特な走り方するなっていうのをここで逆にしてて、うわなるほどなと、いい再利用してるわっていう感じでしたね。で、そしたらね、こっから、自分に能力がないからね、こいつに教えると、若い自分に教えるっていうことで、こっからオリジンになっていくと。はい。普通こんなオリジンの始まり方ないっすよ。はい。自分が自分に教えるオリジンっていうね、あ、これ面白いと思って、こんな斬新なことあるんだっていう感じでした。よく、ほんとよく考えたなという感じですね。まあトレーニングしながらね、よくよく会話していくとね、まずバックトゥーザフューチャーの主演がマイケル・ジェイ・フォックスじゃないと。トップガンもトム・クルーズじゃないと。あと、フットルースもね、ケビン・ベーコンじゃないっていうのがわかるんですけど、あれちょっと違うぞ、大丈夫かみたいなね、不安になってくると。はい。ブルース・ウェインに、言われてたことがね、ここで、あ、大丈夫かなみたいによぎってくるんですけど、ゾット将軍ね。はい。めっちゃ懐かしいゾット将軍とか思いながらね、マン・オブ・スティールにこう繋がっていくんですけど、ゾット将軍が地球に侵略しに来た、時期の直前だったっていうのがね、分かってきます。あれ、やばくないっていうね。ウェイン邸にね、着きまして。で、漁ってるとね、なんか、老人が襲ってくるんですけど、なんかめっちゃ動きがいい老人だというね。あ、これはブルース・ウェインだわ、という感じで。で、鍋を投げてくるっていうね。これまたね、ジャスティスリーグのオマージュがありながらも、マイケル・キートン来ましたと。あー、いや、来たよっていうね。だし、マイケル・キートンがするスパゲッティでの、マルチバースの説明、もううまい。うまいっていうか分かりやすいし、ちょっと違うっていうのが分かるっていうね。エブリシング・エブリウェア・オール・アット・ワンスみたいな、枝分かれしている、マルチバースじゃない。交差していると。さっきね、自分が過去に干渉して、お母さんが死なない未来にした、ここのポイントを境に、過去も未来も変わっているっていうのが分かりますと。これまた新しいタイムスリップの考え方だし、マルチバースの考え方としても新しいなと。まあ、映画の中では新しいなと思いましたね。で、バットケイブへのね、入り方を見つけて、バットケイブ行くと、むちゃくちゃ懐かしかった、バットケイブ。あのまんまだった。座ってた椅子も、バットモービルも、まんまじゃんっていうね。うわーっていう、むちゃくちゃここでね、一回ね、テンション上がって、その後にマイケル・キートンが、ブルース・ウィンがね、隠し部屋開いてね、バットマンのスーツがいっぱい出てくるんですけど、あそこも、うーわ、懐かしいっていうね、見たことあるデザインのものがいっぱい出てきて、で、そしたら、いや、やろうじゃねえかっつって、バットマンがね、バットケイブに来てね、バットマンの格好してるマイケル・キートンがね、初めて出てくるんですけど、これがまた、懐かしすぎるよ。スーパーマンがね、ロシアにいるっていうのをね、調べたら分かったんですけども、それでロシアの方に飛んでいきますと。で、潜入していくんですけど、まあ、フラッシュがね、二人で入って、もう、そこのギャグも面白かったんですけど、その後ね、バットマンのアクションですよ。ここが良かったですね、本当に。今までのバットマンってね、まあ、特にクリストファー・ノーラン以降ですよ。リアル路線なんで、この派手な動きっていうのがあんまなかったんですよね、今まで。こんな素早いね、フル CG かな多分。の、バットマン。初めて見たなと思いましたね。いや、こんなに爽快なアクション。
ああバットマンでやっていいんだっていうね、これは楽しかったポイントですね。でなんか人がね監禁されてるのを見つけて、で救出してね、出て行くんですけど、そのね脱出の仕方もね良かった。爆弾の爆風でこうバーンってこう地上に飛び出すっていうね、これもティム・バートンのねバットマンっぽい、あの結構無茶するね、冷静だけど無茶する頭おかしい感じがあって面白かったなと思いました。で脱出したんですけどね、ロシアの軍人たちに囲まれちゃって、でもうダメかなと思うと、ここでスーパーガールがね覚醒しましてぶっ倒しまくると、これは面白い。最初昔にねマン・オブ・スティール見た時はね、あれこれちょっと強すぎないっていうねスーパーマンの描写やりすぎじゃない、大丈夫かなと思ってたんですけど、作品重ねるごとにねちゃんとなんか理由付けがされてたからだと思うんですけど、もう見れるようになりましたね。てかなんならこれが見たいっていうね感じになってきました。いやいいアクションでした。だしあの青空っていうね、青空のもと戦うっていうね、それがスーパーマンですから、それが良かったなと思います。でバリーアリもねやるしかないっつって、あの力を取り戻すのにね結構無茶しながら実験やって、なんとか自分の力を取り戻してね、ここでゾット将軍と戦いに行きますと。マンオブスティールのやり直しをやりに行きます。しかもこの戦う場所、これがあのなんか広い荒野に変わってたってのも良かったなと思います。マンオブスティール最初の時ってメトロポリスか、あの街中で戦うんですよね。人死にまくるじゃんっていう、そこが結構言われちゃってたんですよ当時。まあそういうのもあって、バットマン VS スーパーマンとかはねそこをねうまく利用してやってたりしたんですけど、今回はねそこも変えて荒野に、戦いを変えさせたというか、まあそういうところも良かったなと思いました。まあ、戦っていくんすけど、まあ、ここもね、まあ、竜巻が見れたりとか、あの、ビームが見れたりとかね、これは面白くて良かったんですけど、殺されると、スーパーガールもバットマンも死んでしまうと、やり直せばいいじゃんってなっていってね、やり直していくんですけども、若いフラッシュがね、こう何回も戻っていって、戻っていて戻っていって、自分がどんどん壊れていくんですけど、そうするとね、奥から、最初の方に序盤に襲われたやつが出てきますね。はい。これリバースフラッシュかなと思ったら違った。あの、ドラマの方にもリバースフラッシュっていうね、宿敵が出てくるんですけど、違った。リバースフラッシュだと思ってた俺はずっと。違ったっすね。自分だった。いやーなるほどなと。こっからかなりね、概念的な話になってきますね。時間が戻るってことは、何度でもやり直せるっていうことかもしれないんだけども、戻ったりを何回も繰り返すと、インカージョンですね。いろんな世界の自分がこう重なっていって、全部が壊れてしまうというのが、ここで描かれていくんですけども、どんどん壊れていきますと。ね。そうするとね、もう歴代のスーパーマン、歴代のバットマン、みんな出てくる。あー、これはやばい。これはもう上がらざるを得ません。鳥だ、飛行機だ、スーパーマンだってね、出た瞬間、あ、まさかと思って。うわ、出てきたと思ったらね、その後、クリストファー・リーブ版もね、出てきてね、うわ、熱いなーと思って、まさかのニコラス・ケイジ、っていうね、ポシャったやつもやるのっていうね。ティム・バートンとね、脚本家の話が合わなくて、ポシャった企画だったんでね、衣装合わせのニコラス・ケイジの写真だけ残ったんですよね。はい。っていうところから再現してて、うわーっていうね、これはニコラス・ケイジも、ニコラス・ケイジもともと、アメコミ大好きだから、ここで報われたかなと思ったりしました。そう、これは良かった。で、昔のね、ドラマ版、白黒のドラマ版のバットマンとかも、まあ、出てきながら、結構さりげないっていうか、なんか厚かましくない出し方、物語上必要なカメオでの、昔のキャラクターの出し方が良かったなと思うし、スーパーマンとバットマンを演じた人がたくさんいるっていうね、バットマン、スーパーマンにしかない、マルチバースの出し方だったなと思います。はい。マーベルだったらね、スパイダーマンは何人かいるけど、他はまだね、一代目ですからね、基本。だからこういうマルチバースの見せ方はできないんですけど、これはね、DC にしかできないやり方だなというところですね。この今まで起こってしまったことを丸く収めるにはどうすればいいかっていうね、考えてね、で、出した、フラッシュの決断がね、いやー、ここが本当に切ないというか、まあ本当にこれしかないんだなっていうね。で、ここでお母さんとの対話があると、これはね、泣きますよ。まあそもそもがお母さんのためだったっていうのが大前提あるんで、まあ嫌おなしにここはもう号泣。もう素晴らしい。あの最後の対話もね、めちゃめちゃ良かったよ。本当に絶対泣かずには見れない。あの選択がね、
エブリシングエブリウェアオールアットワンスでもありましたけど、過去の自分というか、今のここにいる自分をね肯定してくれるようなねメッセージがあったなと思って、過去を受け入れることで今の自分を全肯定できるっていうね、話になってたなと思います。はい、素晴らしいですね。本当に後悔もするし、あの時あの時はよかったなと思ったりするけど、それでも、あの時の選択があるから今の自分があるんだっていうね、そういう風に思える作品だったなと思いました。で、まあ自分を犠牲にしてお母さんを犠牲にして、全部を元通りに戻すという感じでございました。で、現代に戻ります。戻るんですけど、ちょっとだけ変えるっていうね、この過去に行っていろんな変化を見たことによって、過去を変えるちょうどいい塩梅がね分かったんでしょうね。はい、ちょっとだけね、過去を変えて、それによって防犯カメラにお父さんの顔が映ってて、裁判で勝訴、無罪を勝ち取るということで、無事未来が好転して、終わっていくという感じでございました。で、最後ね、ブルース・ウェイン行くわっつって来てね、降りてきたらまさかのジョージ・クルーニーね、2代目いや、マジでくっそ笑いました。むちゃくちゃウケたわ。が、変わっちゃってるっていうね変えちゃってるっていう、ベン・アフレックいないっていうねこれはマジで笑いました。このためだけに出てくれて本当にありがとう、ジョージ・クルーニーというね感じでございました。結構な号泣というか泣かされましたけど、最後ねギャグで終わってくれるっていうところで、いや本当楽しかったって感じでね、帰れた作品だなと思います。本当に楽しい。最後が未来がね変わって終わるってところで、今後の、ジェームズ・ガンが、主導で、やっていく DC ユニバースというのになっていくっていうね、いやーこの新しいジェームズ・ガンの、DC ユニバースの幕開けに、本当にいい作品だったなと思います。はい、今週見たね、スパイダーバース、フラッシュ両方とも超面白いし、なんか結構似てたし2つセットでね見るのが本当にいい作品だったなと思いましたね。はい、今からね、全部見直して、インディ・ジョーズに挑みたいなと思います。皆さんのフラッシュの感想よければコメントの方でお待ちしております。チャンネル登録と高評価もよければお願いいたします。それじゃあまた。